はい、どうも皆さん、トライアングルです。皆さん、ついに、はい、第3弾アップデートが、やはり来ましたね。この前ツイッターでね、アップデートの布石なんじゃないかって言われてたんですけど、どうやら、アップデートがね、まあ、第3弾来るみたいなんですけど、その日付が、11月30日、金曜日かな？はい、金曜日に、確定いたしました。そして、なんと今回、まあ、新、キャラクターは、前々から言っていた、マホロワ、タランザ、秘書スージ、あとね、どうやらね、動画の、この、任天堂さんのね、まあ、ちょっとリンク貼っておくようにしますけど、任天堂さんの動画を見ていただけたらわかるんですけど、最後に、なんかね、仲間、ドリームフレンズ大集合のところに最後に、そのね、サンマ感がポンって出てきたんですよ。もしかしたら、サンマ感も出てくる、あの、仲間になる布石っていう、かもしれないので、まあ、後々ね、ツイッターとかでいろいろ報告されると思いますが、今回はなんとね、その動画で一気に公開という、今までツイッターでね、その、ツイッターとか、まあ、一個一個、その、ダークメタナイトとか、その、ドロッチェとか、アドとか、リボンのやつは、その、結構、日にちが空いて一体一体紹介とか技とかあったじゃないですか。今回、一気に紹介なので、まあ、ちょっとごめんなさい、技はどんなのかっていうと、まあ、マホロワ、タランザ、秘書スージがそれぞれ、まあ、使っていた技というかね、なんだろうな、今ちょっと多分画像を、貼っていると思うんですが、まあ、これもね、おいおい、ちょっとゆっくり説明していけたらなと。まだちょっとね、なんだろう、もうちょっと多分動画が出てくるんじゃないかなと思うので、その時にね、しっかり、どんな技かっていうのは、動画見させてもらったんですけど、気になる方は概要欄の方で見ていただけたら嬉しいんですけど、で、今回ね、その新キャラは、まあ、なんとなく、まあ、予想されていたんですが、なんと、新モードが追加されるみたいです。ついに新モード来たかと。今まではね、新キャラで、で、星の丸々スターフレンズでギューを、で、まあ、新ステージが出てきただけだったんですけど、なんと今回新しいモードでね、アナザーディメンションヒーローズというものが登場して、まあ、どんなもんじゃというものなんですけど、まあ、動画見た感じだと、なんだろうな。まあ、要は EX モードみたいな。ね、相当敵も、まあ、クラッコーも、まあ、ダーククラッコーみたいな形になってたりとか、敵が多分相当強くなって、普通にスターアライズをやっていくんじゃないかなと。だから、ウィーカービーとかでもそうだったよね。ウィーカービークリアした後に EX モードが出てきてっていう、それのモードがまた追加されたんじゃないかなと。だから多分体力とかも少ないだろうし、敵も強くなってたりとか、多分するんでしょうね。だからこれからどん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 、ティロリロンごめんなさい。これからどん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 ね、新しい、情報が入ってくると思いますので、まあ、その時にまた、ご紹介したいと思います。だから、マホロワとかは、本当に剣とかでっかい剣、要はウィーカービーのカービーの技、なんだっけな、ウルトラソードか。ウルトラソードを、マホロワが撃ったりとか、あとね、タランザの場合はなんとね、セクトニア、クイーンセクトニアが出てくるんですよ。そいつを呼び出して攻撃したりとか。でもタランザくんはね、やっぱりね、予想通りコモくんみたいな、技が多そうですね。基本はコモくんみたいな技で、セクトニアとか召喚したりとか、結構大技が、持ってるコモくんバージョンみたいな。で、秘書スージはなんと、ロボットに乗ったり、することができます。はい。だから、今んとこ多分強そうなのは、まあ、ぶっちゃけ、マホロワ。多分、マホロワが一番強いんじゃないかなと思うんですけど、意外と秘書スージとか、バランスが取れてんのかな。でも、第2弾アップデートも、第1弾アップデートも、第1弾アップデートは間違いなくマルクなんですよ。絶対強いっていうのは。マルクで、第2弾もね、多分ドロッチェ。アドとかリボンも強かったけど、やっぱり受けるダメージ2倍っていうのは相当大きかったから、で、ダークメタナイトもやっぱりどうしても火力不足なところあるって考えるとやっぱドロッチェだったし、で、今回見てると多分タランザはないとして、ないとしてって言ったら失礼だけど、今んとこね、秘書数字が、ちょっとわかんないけど、やっぱりウルトラソードとか、結構ね、ローア戦とかも使えたりするんですよ、マホロワって。ローアってマホロワが乗ってた船なんですけど、そいつを、に乗って攻撃したりとか、結構多分ローア中は無敵とかもありそうなんで、多分マホロワどうですかね皆さん。まあ、これからね、随時ちょっとスターライズ、また感覚戻すために実況をまた再開しようと思っているので、第3弾アップデート来るまでね、ちょいちょい、これからまた復帰すると思うんですが、まず、ちゃんとトリプルデラックスを、最終回させて、
その後、ちゃんとやっていきたいと思います。ということで、じゃあ今回はね、第3弾アップデートが来たので、これから随時、ね、報告というかね、やっていきたいと思います。ということで、じゃあお疲れ様でした。バイバイ。いやー楽しみ。